エンジニア、マーケター、デザイナーの案件探しなら DYM テック。希望の働き方に合わせてご案内します。詳しくは概要欄をご覧ください。はい、ネイチンカンプトです。今日はですね、早稲田大学に表彰されてみたという企画ですね。はい、株元ごときが、株元なんかがっていう、もう気持ち、まあ僕も同感です。なぜ僕なのかと、正確に言うと早稲田大学のスポーツ科学部が20周年で、20周年記念の式典を、シンポジウムを開くみたいな、で早稲田大学の総長みたいな人からメールが届いてですね、表彰するので参加できますかみたいな、お礼みたいな感じになったんですけど、一応スポカ代表として卒業生として表彰してもらえるみたいな感じらしいです。ただ何度も言いますが、僕ごときがなわけですよ。もっとも超有名なアスリートとかもたくさんいるんで、なんで僕なのかと。僕なんてだって早稲田卒名乗れんのコスパいいからスポカにしましたみたいな散々言って、授業も全然受けてませんでしたとか言ってるのに声かかったと。これはでもね、個人的には今まで表彰とか特にないですけど、インタビューとか取材とかっていろいろ依頼来た中で、個人的には結構嬉しいと。なんか良くないですか、早稲田大学から表彰されるとかね、なんかちょっといい感じしますよね。ただ事前に送られてきたカリキュラムを見る限りは、正直めちゃくちゃおもろそうかというとそうでもない感じなので、実際どんな感じなのか分かんないんですけど、一旦ね、服装とかもしてなかったんで一旦セットアップだけできちゃいましたけど、もしかしたらこの動画ね、お蔵入りになるかもしれないんですけども、はい、撮ってきます。ではご列席の受賞者の方、ご起立ください。皆様拍手をお願いいたします。はい、ということですが、こんな感じでもらいつつですね、記念品もらいました。後ほど感想はお話ししたいと思います。年収チャンネルメンバーが直接面談、あなたにぴったりの求人をご紹介。詳しくは概要欄をチェック。はい、ということで終わりました。カメラを、まあ、こっそりというか回したんですけれども、まあご覧の通りですね、とてつもなく偉いであろうおじいさんたちがですね、たくさん並んでまして、まあ、ちょっと息苦しくてですね、出てきちゃいました。普段ですね、僕が若い人間の中で生きているのもあって、なかなか新鮮だったのと。まあなんか昔ね、コンサル時代に大手企業に入った時は結構大人の人たちというか、おじい様方に囲まれる時もありましたが、やっぱこう、ちょっと新鮮な感じでしたね。やっぱこう自分がね、60、70ってなった時に、僕が勝手に感じたのは、ああ、このおじいさんたちは大学を作ってくるのにすごく貢献して、今この立場があるんだな、みたいな。おじいちゃんたちもですね、多分きっとそこに、すごく誇りとプライドを持って多分やってんだろうなと、自分はこれをやったと死ぬ前にですね、胸を張って言えるようなことを何か僕もしたいなみたいな、したいなまでは正直行くほど長く滞在したわけじゃないんですけど、5分ぐらい出てきちゃったんで、偉いおじいさんたちが集結してるっていうのはなかなかね、新鮮だったかなと思いました。せっかくなんでね、まあ、これをつけたのと、あとこうなんかもらいましたので、これちょっと開封動画ですね。ポケモンカードの開封動画みたいになってますけども、ちゃんとですね、こんな感じで買ってますね。何をもらえるんでしょうか。おー、まあ、まずこういう感じですね。おー、あなたは早稲田大学スポーツ科学部の卒業生として活躍し、社会の発展に多大な貢献をされました。よってここにその功績を称え表彰いたします。早稲田大学スポーツ科学学術院学術院長松岡弘太、メダルですね。取れないんだ。イエーイちょうど欲しかったわこれ。ということで、まあね、半分ちょけた動画みたいになってますけれども、これね、嬉しいですよ。やっぱり早稲田から表彰されてるわけですからね。早稲田に入るだけでも難しいのに、その卒業生として表彰されてるわけですから、お前らみたいな視聴者と全く違う雲の上にいる存在ということで、皆さん引き続き僕のことをリスペクトするよ。以上です。早稲田大学に表彰されてみたという動画でした。ありがとうございました。